140cc。パパイヤはい、ありーがとう。うん。パパイヤーパパイヤ。パパイヤーパパイヤよいしょ。おお千切りの代わりにスライサー使いました。スライサーも来てる後で拾います。あちこち散らかしてます。なるべく顔映んないようにしてんだけどはい。ありがとう。やめてよ。あれ何そんなこと言ったら撮っちゃうよねえ？内緒で買った内緒で買ったのかそうだね。やっぱ磯くせえな磯臭いそこ餌ぶん投げちゃうからだよ。あここのさ、あ北あたりにさ入れたらいいかなと思ったんだけど、うん少し投げ込み気味で。どうだろう。なんかあっちに浮きが浮いてんなあれ俺。全然渋い。ダメ。危ないんだあと頼むあと頼む。これ広げるの？もう簡単ちょっとこれもう持ってて餌は入ってるこれ持ってて。竿ちょっと持ってて。何これどうやってやるの？もうそこ広げんのこれもう一個肩これぶん投げりゃいいの？いいじゃんもう餌は入ってるここかこれ。流れされてる。これどこにいるの？これちょっと頭痛いだよ少し頭が痛いだマジで？ああ思いっきりじゃないけどユージこれさ、重り入れないとダメなんじゃないの？書いてなかったよそうですね。俺持ってかれちゃうかもしれない。探してた。おフグじゃないですかそれ。危ない危ない。これ俺持ってかれちゃう。はいすぐ取れたし。俺持ってかれちゃうよ。危ない危ない危ない。死んじゃうマジで。ちょっとこれ竿持って。ダメこれ無理。これは危ない。フグはどこ行ったのあ切られたすぐ。マジかよもうめんどくさいな。どうしようこれ。餌どうした？まだ入ってる？入ってるよ危ないマジで体ごと持ってかれる。死んじゃうこれ。
消えたってことは活性が良くなってんだから。針小さくしたからかな、すぐになっちゃったのかな。でも針もう一回小さいのですか。さっきまで何も釣れなかったのになあ。フグ食う？食わないんだ。食わない？いや、やってやるよ、もし食うんだったら。死にとる。大丈夫です。大丈夫。変なとこ食わない。ただ種類間違えてあれすると死んじゃうらしいよ。やべ、動画。この前釣った青いベラみたいなやつでもいいからさ、あんなのの2、3匹ダメだな。4人とか4匹だな。そうすれば、あと。よし。があるし、色もあるし。うん。魚買えるかな。すみません、お魚取れませんでした。アクアパッツァが。アクアパッツァなしです。さっきでもアクアパッツァなしです。フグか。おお、うまそう。どうだろうね。あ、寝た。うまそう。寝た？はなちゃんごめん、お魚なしです。うまそう。暑かったからな、あの時な。ゆうちゃんも俺何にもしてねえよ。あれ開ける？開けるやつあれ。どれ？一個置いといても大丈夫。ちょっと待って、俺が台持ってくるじゃん。悪くなることないんだよ。俺結構危険だよね。この辺りある。いや、それね、そこに送ってたから。いや、なんか使えたな。これ。お肉と餃子とかが入ってるだけ。この辺置いちゃおうか、みんな。本当はな、その中にな、アルミホイルの皿で作ったやつで仕事魚入れてくると思って。みんなに卵白用意してとか言って、俺は俺で塩持って塩釜焼きやろうと思ったら魚が取れねえから。まあ、次回だな。マジかよ、もう。お母さん。みんなそういう感じなのね、パイプで挟んでね。ピーマンもただ焼いてくる。エビもただ焼いてくる。じゃあこの辺切っちゃうよ。ピーマン丸焼きでいいかな。ピーマン丸焼き。あ、ごめん、じゃあ、あ、そうだ。こんないっぱい使うの？
何いやこんないっぱい使うのって言ってんの知らんこんなもん俺に言われても俺勢い余っていっぱい持ってきちゃったそんないっぱい使うか使おうねいやあれだよ一昨年じゃね去年のオーキャンの時に読みに行く時に着ようと思って3月にゆなちゃんがあんまり乗り気じゃなかったはい何魚が釣れなかったショックで釣ったんだけどね2匹一応フグとエラと何ゆりフグ釣ったやな知らない油つける。すっげえ手込んでますよなんか知らねえけどすごいっすよそんなことはない。これ運んだらいいですよゆりさんはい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 、わかりました。じゃあほら、こいつ片飯食いだぐらいになっちゃう。魚も釣ってこねえわ。絶対そんなことはない。みんなでもよかった釣れてこねえんだけど、魚釣れなくてよかった。芋焼き用ねそう芋焼き用と観賞用ねそうそう、中にぶち込むから。今日花火ないんでしょ。花火ないよ花火禁止だよ芋焼きよ。俺もそれはもうメモ帳にさつまいもって書いてるじゃん。何したってもう予定が来るっていうのは魚が釣れねえことだよ。てか5時でこんな暗いのね。どうこのいいねいいねどれ出るね買ったのどれ？一人とこれアマゾンで俺が頼んだやつだ。あこれこれおお。両方にこうなんだね。これで全部。あとこれこれがついてるから暗く感あ、そうかもね。白があるとやっぱり。でもないよりはいいでしょないよりはいいでしょなんてこれでもまだ明るいんでしょ。これより暗くなるもんね。だってこの間だって暗かったじゃんそうだった？あんまりわかんない。なんかあんまり暗いってイメージないけいやど。暗かったあれ。やっぱ暗いよでもまだ今頃釣りしてたよな。バリバリ釣りしてたよな。じ。とかその手この手でいいや。これいいよね。濡れても。いいよ大丈夫だよ濡れてどかしちゃって。あちょっと煙いうん。大丈夫大丈夫。あ、こうで大丈夫。これで一回おき火作っちゃうよな餃子焼くあるよなんか持ってきてるよね。あるある餃子用の本当っすかあ、そうだ。お茶出しとかねえと飲めねえよ。溶けねえから。冷てえの飲まねえか。酒飲むの？そっか、水加減とか関係ねえんだ。そっかそっか茹でるから水加減なしのね。
軽いなそれ。こっちでやる？こっち？いやだって今お肉焼くでしょ。うん、あっちでもいいよ。少しこっちの火を借りててもいい？どうぞどうぞこっちの方がなんかうん。早く効率がいい気がする。焼肉焼くまでどんどん使ってくだはい。さい。どんどん使ってください。これお米？あ、お米。蓋アルミ箔だったらある。私もう奥に入ってる奥のうん。餃子くそ餃子いい匂い。あーいい匂い。これカレーが入ってて、これがカキね。まーちゃんこういう。いや音がいやいやいやいいね。今日はいいね。今のコップでかくね？